今、社長のための管理会計基礎講座を、河野さん受けていただきました。はい、感想の一言どうぞ。はい、ありがとうございました。ありがとうございます。前回ですね、BSPL、大きな話をたくさんいただいて、こうやってやってたらいいんだなっていうのがあったんですけども、そこにたどり着くまでのですね、細かいプロセスを学べたのが非常に結構良かったと思います。自分でもやってはいたんですけど、全部機械任せ、ベースさん任せのところが非常にあったので、その中で、こういうことやってるんだなっていうのが実感できたのが、今日が一番良かった。ありがとうございます。はい、じゃあまた次回もありますけど、よろしくお願いします。はい、ありがとうございます。